まだまだ道半ばです。私にも足りないところがたくさんある。そして何より私自身地元出身ではありません。でも地元のために貢献をしたい、皆様に育てていただいて皆様のために仕事をしたいという気持ちは誰にも負けません。ありがとうございます。なので皆さん、今回非常に厳しい戦いです。ぜひお力を貸してください。周りの方に5人でも10人でも20人でも国光よかったらよろしくねとお口添えいただければ幸いです。なんとか皆さんのために強く豊かな日本、強い外交、そして豊かな地域経済、そして社会保障で皆さんの暮らしの安心安全を支えたい。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。